おいくらなすって、今回は登録者900人達成おめでとう客。皆様いつもご視聴グッドバッドコメント誠にありがとうございます。視聴者の皆様のおかげでヤモちゃんもついに大台に乗りました。皆様の応援と温かいコメントのおかげです。誠にありがとうございます。最近はコメントをいただける方もたくさん増えてきて大変嬉しく思っております。なぜ900人なのかというとですね、ちょっと待ちきれなくて1000人ちょっと待ちきれなかったですというわけで、まあ1000人達成みたいなのはやらないですけど、それでですね、この感謝をどう表せばいいのか寝ずにいろいろ考えました。当初は誰もいらないであろうやめちゃんの発明品の BB 袋だとかプレゼント企画を考えておりましたが、皆様にお支えいただいた皆様に感謝したいということで、まあ不公平になるのでそちらはちょっとやめました。プライバシーとかのあれもありますしね、なかなか難しいそうだったのでちょっとやめました。そこで今回はなんとヤムチャのとびっきりの黒歴史を晒したいと思います。わーい、これね、本当はね投稿する気は全くありませんでした。サバゲー全然関係ない動画ですので、興味のない方はここでお別れです。ヤムちゃんの痛々しい姿を見たい人だけお進みください。サバゲー大好きという皆様、いつもご視聴いただき本当にありがとうございます。これからも末永くヤムちゃんのチャンネルをよろしくお願いします。というわけで、いや本当に恥ずかしいんですが、動画の内容としては初期のサバゲー動画、一番最初の山サバゲーの時に動画に登場していたブッチョという友達と YouTuber をガチで目指そうとした、そして、目指そうとして作った動画です。恥ずかしいな。お蔵入りしてたというか、ずっと撮ってあったんでしょうね、きっと。で、まあちょうどというか、まあたまたまつい最近見つけまして、これいいなということで使わせていただく運びとなりました。それではどうぞ。はい、どうも、坂上パンダです。お願いします。今回はね、トランプタワー対決ということで、パンダくんが4段、坂上くんが3段で、どっちが早くできるか勝負していきたいと思います。まあ、いつも僕がハンデをもらってね、対等に勝負します。やります。じゃあいくよ。4段。俺の作戦としてはね、ね、まずね、三角をね、こうくって感じ、でやっていこうかなという腹積もりなんですよ。なるほど。うわやらしいわ右上を行く感じ、何その感じ、右上の字やるけど、いや、取っとるよ。やばい、そっちもやぞ。近いんやって。あんな見て。あの、机の、あれやんか。あれ、俺もうできそうやな、ちょっと。なに。ちょっと違ったな、今。違ったぞ。ああ、なに、あの、バランス。良くなかった。おい、このトランプさ、裏面滑りすぎやろこれ。あげえやろこれ。なんかふわーってなるんやろ。あやべ、これ邪魔やな。
おい結構来たぞ今。おい結構来たぞ。それなしやろ。いやなしやろ。それはなしやろ。それはなしだわ。そういうことしだすともう収集使うんぞ。やり方バグっとんの。ちょっとやったね、ドン切りやからね、俺本当に。あれ新しい集落だと思う。ちょっと肘マジクソ邪魔ないけど。やめてもらっていいかな。これ難しくね、意外とこの。さあ何したらどうなの。クソやりやがった。今やってないよ。今やってないよ。やりやがった。やめて集中できない。やめろって、そういうのさ、そういうのずるいよね。俺そういうのダメやない。そういうのさ、え、すごくないみたいなさ、揺さぶりあるやんよ。え、いや、負けんじゃねみたいな。そういうのね、俺ダメない。できた。イエーイ。
できました、4段トランプタワー。おっ、まあこんなもんですわ。いや、これすげえ難しい、ここ超スベスベやもんでしょう。2段目以降の地獄加減、半端ないよ。はい、いや、いい経験させてもらいましたわ。じゃあ、そういうわけで、はい、ちょっと取れたもんな、これ一切やってみたいなと思ったはい、というわけで、はい、パンダ君の勝利ということで、はい、次回の動画もお楽しみにくそ、暇つぶしに別チャンネルを作って YouTuber を目指そうとしてまして、編集がめんどくさくてお蔵入りした動画だったんですが、いかがだったでしょうか。今後もね、今回の動画みたいなのはやらないですが、いろいろとサバゲー関連の動画を試行錯誤して作っていく所存でございます。温かい目で見守っていただければ嬉しく思います。それでは900人もの方々、本当にありがとうございます。これからもぜひ当チャンネルをよろしくお願いします。坂上がりパンダの山ちゃんでした。